をお願いしたいですね。今ここで倒れたな。後ろ浮いとったやん。これから潮流れてる。あいつめっちゃビビったやろうな。止まるべきやろ。相当切迫性を持ってると。まだ焦げるんじ沿岸から離れてきて。じゃあ逃げたとして何時ぐらいまでをめどに戻ることができますか。ここがまだ何時ぐらいになるんですか、大阪の。普通で言うと今回の会社は非常にスピードが速いので2、3時間ないしは数時間経てゃん。ばよう耐えたな。こいつでもようほんで運転してるな。平気で。いや平気じゃないやろ。雨予想お願いします。はい、沿岸部はそういった高潮ですけども、山間部は今度雨による土砂災害の恐れもありますね。浮いとったな。近畿周辺で活発な雨雲が予想されます。1時間に80ミリ以上あもう4点先出してるわお前のこれは。東海地方でも雨は長く降り続くタイプの大雨になりそうです。これが夕方6時にかけて、台風の速度が上がるということで活発な雨雲が北上していきそうなんですが、北陸地方はまだ降り続きますし、東海地方もこれ台風の南東側に湿った空気が次々と流れ込んで降り続く予想です。今夜9時には中心部分の雨雲は日本海深夜0時まだ東海地方がかかり続けてますね。東海地方は特に静岡県内ですね。そして逃げろ逃げろ。0時から明日にかけて